こんにちは、ヒデです。今回はこちら、でーんからのでーんというわけでね、Amazon で売っているセンサーライト付きのカメラ、リングスポットライトカムプラスです。前々からね、家の監視カメラとかはいろいろ試してたんですけども、動画にしたのはパナソニックの赤ちゃんカムだけなんですけども、それ以外にもね、パナソニックの屋外用、屋内用のカメラとか、ドアにつける用のドアベルとか買ってたんですけども、ちょっと性能がいまいちというか、パナソニックのやつね、ちょっとね、カメラの性能とかが古いんですよね。しっかりしたものなんですけど、画像とかがちょっとよろしくなかったんで、ちょっとあえて動画とかにはしてなかったんですけども、その後にAmazon のセールの時に買ったこのリングの屋内用のカメラがすごく映像が良かったんでね、そっちの方は結構使ってるんですけども、今回はね、ちょっとこの外に取り付ける用のバッテリー式のカメラ、これね、買おうかどうか迷ったんですけど、バッテリーの充電がね、バッテリーを交換しつつ使うっていうのは面倒だったんですけども、この純正のソーラーパネルを組み合わせれば、昼間はソーラーで充電して夜はバッテリーで動くという自己完結するっていうことをね、知ったんで、ちょっとブラックフライデーの時に買ってみました。これはね、家で使う予定なんですけども、今はちょっとね、半年後に引っ越しが控えてるんで、実家の方の庭を監視するカメラとして一回使ってみて、ちょっとしばらく様子見て、よかったらね、もう1セットくらい買おうかなと思っています。というわけでね、ちょっとこれとこれ、それから外部に取り付ける用の金具、あとはこのね、自由取り付け板、そしてこのステンレスのタイラ、これを買ったんでね、ちょっとここら辺を組み合わせて実家の雨戸につけようかなと思ってます。とりあえずね、まずはこのリングの中身をチェックして、で実家のお庭の方に取り付けていきたいと思います。はい、それじゃあ開けていきましょうかね。まずはこの箱の概要、リングスポットライトカムプラス、このね、ライトが反応して光るんじゃなかったかな、リアルタイムで通知を受けて LED ライトの点灯、サイレンの動作、ここら辺もいろいろアプリ上でできるみたいですね。で、リンクデバイスに連携するみたいですね。 1080p の HD でビデオ、柔軟なモーション検知、まあ、ゾーン指定とかもできるみたいですね。センサーライト機能、まあ、普通にセンサーライトとしても使えるみたいですね。ナイトビジョン搭載、夜でもくっきり見える、バッテリーの取り替えも簡単で、履歴も簡単に見れますよっていう感じですね。じゃあまずこちらの方を開けていきましょう。オープン。本体、これはかなりごついですね。土台、瓶、シール、説明書、ネジ類、こんなところですね。なんかネジがこんなところに入ってましたね。もう完全にビニール袋は使わないぞという強い意志を感じますね。いやー、未だに USB マイクロ B なのっていう。これは確かバッテリーに直に USB を挿して充電するんじゃなかったかな。そうですね、バッテリー直挿しがマイクロ B なんですね。もう今更っていう感じはしますけどね。ちょっとこれ開けてみましょう。はい、まあここはちょっとレンズなんで最後に開けますね。で、これをひねると外れるの？あ、外れますね。バッテリーは2個入るんですね、これで。ここで充電するっていう感じですね。で、これはちょっと充電しときましょうかね。付属品はこんな感じですね。ここに接点があるんで、この蓋もスピーカーかなんかなんですかね。で、ここを緩めることによって自在に首振りができるってことですね。で、ここはここでネジ止めをしてこうかける。で、脱落防止がここにあると。あー、よくできてますね。ではちょっとこちらのソーラーパネルの方も開けてみましょう。さあ、ソーラーパネルの方はバッテリーの充電をサポート、 DIY で取り付け可能。ちょっと開けてみます。オープン。どっから開けるんだこれ、取り出すの。ソーラーパネル、この先はタイプ C になるね。タイプ C から AC に変換するコネクタ、セットアップガイ、ネジの小箱、ネジの小箱 B、アーム、はい、こんなもんですね。
これは別にマウントするような感じですね。ここにこうカシャンとくっつけて、これでこれ単体でどっかにマウントするような感じですね。セットアップガイ、まあこんな風にリングカムの上側につけて太陽の方向を向けるって感じですね。あ、ポール付けもできるんですかね。あ、このね、買った取り付け自在板にこんな感じでセットして、下にリングをこう取り付けて、これごと雨どいに取り付けるか、もしくはこの監視カメラの取り付け台セットみたいなのをちょっと買ってみたんで、おお、これはすごいいっぱい入ってますね。これですね、これいいかなと思ったんですけど、カメラだけつけるんだったらこれでもいいんですけど、これをねつける場所がちょっとないかなって思ったんで、このカメラとソーラーを一緒につける場合はこっちがよくて、ソーラーを別の場所にしてカメラを取り付ける場合はこんな感じでした方がいいのかもしれないですね。ちょっとそこら辺は現地の様子を見てから決めたいかと思います。これもねタイプ C で長いんで、ひょっとしたら延長もできるかなと思うんですけど、まあこれが防水なんで延長はしない方がいいのかもしれないですね。ちなみにここがねタイプ C になってるんで、こうつけて防水パッキンになってるんで、これは触らない方がいいのかな。これはひょっとしたら別のリングシリーズで使うようなのかもしれないですね。というわけでね、ちょっとここら辺をね実家に持って行って、実家の庭先に一回つけてみようかと思います。はい、こんな感じでね、取り付け用ボードの上にリングとこれを取り付けてみました。さあ、これで雨どいに取り付けてみましょう。あそこにちょっとつけてみましょうかね、雨どい、この四角い雨どいのところ行きます。はい、あんな感じで取り付けておきました。ちょっとね、なんかベースが、取り付けベースがダサい感じがしますけど、ここにつけてるのはちょっと仮なんで、また自分の家ができた時に考えたいと思います。まあこの軒下にしてソーラー発電が持つのかとか、バッテリー1個で足りるのか、そういった検証になります。反応しますな。思ったよりも電球色って感じだな。LED はこういう白ですけど、センサーから外れて、あ、結構すぐ消えますね。というわけでね、無事に設置してきました。設定をね、このリングのアプリでするんですけども、まあ、その設定の方法とかはちょっと割愛しますが、Amazon のアカウントにね、連携すると、エコーショー5とかにね、カメラの映像とか映せるんで便利ですね。ちゃんと名前とかを設定してれば、あれにカメラの映像をね、開いてもらって表示することもできます。あれ庭のカメラ映して。わかりました。あれ、リング終了して。新居ではね、エコーハブっていう、発売の予告はされてるんですけど、まだちょっと出てないんですけども、エコーのホームハブみたいな製品が出る予定なんで、それをね、リモコンニッチにちょっとつけようと思ってるんで、基本はそういうところでね、確認することになると思いますけど、もちろんこんな風にね、スマホやタブレットで出先で見たりとか、あとパソコンで確認することもできるんで便利ですね。で、このモードによってその解除、在宅、不在とかあるんですけども、このモードによって動作を変えたりとかもできるようですね。まぁ、あ、ちょっとあんまそれは使ってませんけども、カメラの挙動もこんな感じで照明をつけるのか、モーション検知をするのか、で、モーション検知をした時に、ライトをつけるのかとか、で、他の機器とも連携してカメラを撮ったりとか、そういったこともできるみたいですね。で、モーション検知しない時も定期的に静止画を撮ることもできるみたいですね。いやー、これは便利ですね。あと、便利なのが、モーション設定で、モーションのゾーンを設定できるんですね。このゾーンを設定すれば、庭じゃないところ、一般道とか、ね、人が交通してるところとかは、
モーション検知から外すということができるみたいなんで、パナソニックのやつとかだとね、ちょっと古いやつなんで、カメラをうまく設置しないと、もうしょっちゅう撮影されるっていうことになってしまうんで、しょっちゅういらん記録ばっかり残ってたりするんですよね。ここら辺はね、やっぱりよく考えられてるなっていう感じはしますね。で、これ今現在はこの夜の状況なんですけども、夜でもね、これはライトついてない状態ですね。ライトついてない状態でも結構しっかりと暗視できてるんで、これはなかなか使い勝手いいなっていう感じはしますね。昼間の映像はね、こんな感じで、もちろんかっきり映ってます。このイベント履歴っていうね、今までのモーション検知で撮った履歴が残ってるんですけども、これをダウンロードしたりもできますね。まあダウンロードはね、パソコンでやった方が楽なんで、パソコンでブラウザからリングのサイトにログインして、でダウンロードすることができます。結構ね、建築中の様子とかをダウンロードしてるんですけども、そんなに容量は食わないんで、まあ1ヶ月分、まあモーション検知に引っかかる分だけなんで、1日に1時間分とかあるかどうかなんですけども、まあそれでも数ギガ程度で収まってるんで、まあもうちょっとモーションの範囲を広くして映るようにしたら、たくさん記録されてるかもしれないんですけどね。というわけでね、リングの LED ライト付きの監視カメラのレビューでした。結構ね、これね、気に入ったんで、新居用にもう一個買おうかと思うんですけど、欠点はね、結構値段がね、低下はするんですけども、ブラックフライデーとかになると、もう半額ぐらいになるのが分かってるんで、去年のブラックフライデーに買ったんですけども、リングの本体とソーラーパネルのセットで、定価が3万2000円ぐらいするんですけども、1万6000円ぐらいで買えたんですよね。そっから考えるとね、セールの時じゃんと買えないっていうのがちょっと、たまに傷ですね。まあ、家の完成が6月頃で、外交とかも含めて引っ越しするのが多分7月ぐらいなんで、次のプライムデーで安く買えると思うんで、もう一個買うのは後の方にしようかなと思ってますけども、これはね、結構いい感じだなと思います。今までに1ヶ月ぐらい使いましたけどね、まあ夜ずっとバッテリー駆動で動きっぱなしってことがないんで、ソーラー充電とか間に合ってるのかがよくわからないんですけど、まあ11月に設置して、今の今まで1回もバッテリー切れにはなったことはないんで、で、今本当に真夜中なんですけども、バッテリー残量は 100% なんで、まあ、昼間のソーラーパネルで十分充電されてるとは思います。バッテリー2個つけないとダメかなと思ったけど、結構大丈夫みたいな感じですね。というわけでね、今回は Amazon Echo と連携できる Ring のレビューでした。これはね、結構おすすめできるなっていう、まあ、新築とか建てる方はね、やっぱりパナソニックの機器とかを選ばれるかと思いますけど、やっぱりちょっと昔からある定番製品なんですけども、昔からの企画なんで、あまり映像は綺麗じゃなかったりとかするんですよね。まあ、ただこういうのは外部の製品で揃えて5年ぐらい経って陳腐化したらまた切り替えていくっていう方がいいのかなっていう感じはしています。というわけでね、今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。この動画が良いと思われた方は高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いします。